はい、こんにちは。日本語クラスです。はい、さっきライブを一回始めたんですが、インターネットの調子が悪くて、一回切りました。はい、もう一回始めてみます。すみません。さっき聞いてくださっていた方。そして、また聞いてくださる方どうぞ少しだけ話しますので、はい、よかったら聞いてください。そしてメッセージ今日送れるようにしていますので、皆さんから、はい、よかったら好きなこと書いて送ってください。はい、そしたらですね、今日はこの写真のように動物のこと、はい、を少しお話ししようと思います。はい、それもいろんな動物いますね。もちろんね。で、皆さんの国にこの動物はこういう動物のイメージがあるというのもしかしてありますか？うん、それが日本では強くそのイメージがある動物がいます。はい。またネットがちょっと弱いですね。聞こえてるかな？わかんないんですけど、ちょっとじゃあ頑張って話してみましょうかね。うまくいくかな？大丈夫かな？ちょっと待ってくださいね。またダメかな？大丈夫かなってことで話してみましょうか。と言いながらちょっと待ってくださいね。これね、前にもライブをやっていたらこう切れちゃって、20分ぐらいずっと切れて話してしまったことがあるんですね。話わかんないじゃないですか、皆さん、それだと。だからね、ちょっとね、困るなと思いますね。どうしようかな。今聞いてくださっている方がいる。みんな聞こえてますか？今私の方だとやっぱりエラーになってるんですね。なんでかわからないんですけど、まあ一回やってみますか。ダメだったらダメでねってことにしましょうかね。ですね、えーっとそうもう一回話戻しましょう。はい、動物なんですけど、日本人がこの写真の動物、はい、これにはイメージがあります。すごく。はい、皆さんの国にもきっといると思います。もうほとんどの国に、世界中にいる動物だと思うんですね、これね。この尻尾と言います。後ろの部分、はい、大きいですね、これね。はい、この動物に対してのイメージ、日本人すごくあります。はい、それとあとこれも、はい、綺麗ですね。この動物名前知ってますか？ねえ、ここかわいい、綺麗だな。これは名前はきききつねです。はい、日本語だときつね、はい、英語だとフォックスですね、フォックス。で、こっちの方は日本語だと、タヌキと言います。はい、タヌキの中にいろんな種類があるんですよ。例えば犬といってもいろんな犬の名前がありますよね。いろんな種類がいるけど、タヌキもいろんな種類がいるんですね。日本にもいるんだけど、大きくタヌキと言います。このタヌキ、そう、タヌキの方がね、私は結構面白いなと思うんですけど、はい、それぞれのこの2つの動物、特にですね、日本人にはあのイメージがあります。美味しいとか、ペットとして飼いたいとかそういうことじゃないです。全然違います。はい。ということで、じゃあお話ししてみましょう。そして今聞いてくださってる方、もしお願いできたら声が聞こえてるのか教えてくれると嬉しいです。
実は私の方で今エラーになってますダメってなってますね。ダメなのかな。でも聞こえてんのかな、みんな。ちょっとよかったらメッセージをくれると嬉しいです。お願いします。聞こえますよっていうのね、止まってませんよっていうのね。はい、今日ちょっとやってみます。でちょっと今夜遅いから私も声があんまり大きく出せないし、はい、ちょっと静かな声で話しますね。はい。でまずこれからいきましょう。このタヌキのイメージは、これは簡単に言うとちょっとバカですバカなイメージがあるんです。はい、このタヌキは日本には今は少ないです。例えば東京とか大きな町の中にはいないことが多いんですが、最近ちょっとゴミを探しに来るタヌキがいるとかで、ちょっと問題は起きてるんですけど、町の中でもね、本当はいないはずなのに。でも山の中には今もたくさんいるらしいです。はい。で、日本は今は東京ねとかね、大阪とかもう街でいろんな人がいますが、昔は違いますね。昔はもう山とか畑、米を作るところですねとか、もう日本全部が田舎でした。はい。だけどなんでしょう、そうそう、そうでメッセージくださってありがとう。聞けてますね、ありがとうございます。バイさんって読み方わかんないけど、聞こえてますね。よし、じゃあ続けますね。えっ、とそうだから、田舎、特に山が多い、そして畑が多くて米を作っている人が米を作っているような場所にこのタヌキがよく住んでいたらしいんですね、昔ね。だからあのそこで生活してる人のところ、人間が生活しているところにこのタヌキが来る。本当に来る。実際その食べ物がありますから、それを探しに来るらしいんですよ、これがね。でよく来るから、やっぱり昔の日本人とすごく強い関係がある。助けてくれないです、このタヌキはね。人間を助けてくれないんだけど、悪いことしかしないです、人間には。人間が作ったものを夜食べてしまうとか、野菜を作ってもね食べちゃう。夜困りますね、人はね。作ったのに食べられてしまったタヌキにってね。なので日本人は昔からこの動物タヌキに対していいイメージがないんですね。そうだけど、いいイメージがないけど、でもすごく生活の近くにいる、いつもいる。今はいないですけどね、昔はいるから、あのやっぱり日本人が考えること、頭の中でイメージすることの一つのキャラクターになりやすかったみたいなんですね、このねタヌキが。それでよく昔の話ではタヌキが人の体になって、はい、人の体になって、話したりもします。人の言葉を話す、人間の日本語を話す、そして日本語も分かる、もちろん聞いて分かる。そうで人間を人に嘘をつく、簡単に言うと嘘をつく。でも嘘をつくというより騙すっていうんですね。ちょっと難しい言葉で騙す。はい。騙すはね、でも意味は人に嘘をついて人のものをもらってしまう、取ってしまうですね、という意味、悪い意味です。はい。
嘘をついて人のお金を取ってしまう。今それ人間がやりますね。でタヌキはお金はいらない、食べ物が欲しいから人間に嘘をついて食べ物を取ってしまう、もらってしまうっていう。はい、で人間も「あ、いいよいいよ、どうぞどうぞ、あげるあげる、持って行って食べていいよ」って言ってあげちゃうんですね。だけど後で人間は分かる。あ、あれはタヌキだった。実はそのタヌキは形は人間の形してます。顔が人間になっちゃう。ここがね、動物じゃなくてってね何その話ってねイメージはねこれです。これタヌキの絵ですね。タヌキの絵で、ここの頭の上に葉っぱ、木の葉を乗せて、こう変身っていうんですけど、変わる、体の形を変えるんですね。これまだタヌキのままですけど、顔が人になる、うん、体も人になってしまって、で時々うまくいかなくて、これだけこの尻尾、テイルですね、尻尾だけ残ってしまって、顔と体は人なんだけどここだけ残ってしまうということがあるんです。だからそうすると人が見た時にこの人尻尾があるってね、この人尻尾があるな、人なのにタヌキの尻尾があるな、これは人じゃないな、タヌキだなって人がその時分かるっていう、そういう面白い話がいっぱいあります。はい。なのでタヌキはそうやって人に嘘をついて食べ物を持っていくとか、あの人を困らせることをよくするっていうイメージが昔から、特に昔はですね、強くそのイメージがあります。はい。今のね、東京とか大阪とか大きな町だとそのイメージは全然出てこないんですけど、昔はやっぱりタヌキたくさんいたからだと思います。うんね、日本人が昔考えたお話、ストーリーの中にタヌキというキャラクターが出てきてしまうんですね。犬じゃないんですね。犬とか猫じゃないんですね。そう、みんなの国でどうでしょうね。タヌキってどんな風に考えられているか。はい。で、タヌキのお話はたくさんあります。ですごく面白いんですが、今日はまずこのちょっとだけこういう話あるよっていうの紹介ですね。今日ね、タヌキが嘘をつくんですよっていう話でした。詳しくはまたよかったらお話しします。その物語についてね。でもう一つはこっち。これはキツネ。キツネも似てるんですけど、こっちのね、タヌキのように、やっぱりタヌキのように人に嘘をつくんですね、タヌキも。はい。で、今はこの写真では動物ですね。綺麗な動物の形、姿と言います。はい。だけど人を騙すときはこの顔も人になります。それもどんな人になるかというと、どんな人だと思います？うん。男の人？女の人？これ顔を見ると結構綺麗だと思いません？ね、なんかちょっと化粧してるみたい。そうだからキツネはですね、綺麗な女の人になるんです、キツネの場合は。でもタヌキはですね、そういうのはあんまり決まってないです。女の人になったりおじさんになったりいろいろするんですけど、タヌキの場合はちょっと失敗があるんですね。尻尾がそのままだったとか、あの顔がねちょっとまだ少しタヌキの色したままになってしまうとか、タヌキは失敗をするんですが、キツネはですね、そういう失敗はしないんです。綺麗に女の人になります。はい。それも顔が白い、あの白くて、細い綺麗な若い女の人になりやすいと言われています。
ね、だから人間は気がつかないことが多いみたいです。狐だったの、あなた女の人、綺麗な女の人だと思ったら狐だったのかってね。そうなので、やっぱり人間が騙される、嘘をつかれてしまうんですね。はい。で、やっぱり狐女の人だから、だいたい嘘をつく相手は男の人です。男の人に嘘をついて何かをする。はい。だけどそんなに悪いことをするわけではないんですね。で、面白いのが、皆さん知ってるかもしれないけど、日本の神社神社に行った時に狐の人形みたいな、ちょっと今日写真ないんですけど、ブロンズ像みたいなの見たことありません？狐のね。そうお稲荷さんっていうんですけど、狐の人形がいっぱい置いてあるんですけど、今日写真ないけどね、ですので狐はこう嘘をつくということもあるんだけど、狐もう一つのイメージは、狐は神社にいる神様、それも何の種類の神様かというと、あのビジネスの神様なんです。はい、お金の神様。そうだから自分でビジネスを始めた、はい、会社を作ったとかだと、この狐の人形がたくさんある神社に行って、お願いします、ビジネスうまくいくことをお願いしますってお願いしに行ったりするんですね。だから面白いですよね。狐はちょっとそういうビジネスの神様というポジティブプラスなイメージもあるし、人に嘘をつくっていう、綺麗な女の人になって嘘をつくっていう、ちょっと悪いイメージもありますよね。だからね、狐はね結構面白いなと思います。はい。で狐のイラスト絵がね、例えばこれ、あのやっぱり目が細い、特に昔の日本人の女の人は目が細くて長いことが綺麗な人、美人というイメージがありました。今だと目が大きくてね、目が大きい女の人っていうのが日本では人気がありますが、昔は全然そうではなくて、目がこう細くて、うん、小さい人が人気でした。切れ長っていうんですけどね、切れているように長い、そうするとほら、もう狐の顔はもう本当に昔の日本の女の人の綺麗な女の人の顔です。そうだからね、日本人も面白いなと思います。そういうイメージを動物とつなげて考えたっていうのがね、はい、なかなかユーモアがあるなと思います。はい。どうですか、みんなの国では。これちょっと私学校で話したことあるんですけど、狐のイメージはそういうのはないっていうのはよく聞きました。だけどどうですかね、皆さん YouTube だといろんな国の人聞いてくれてますから、いやうちの国ではこういうイメージありますよとかきっとあると思うので、教えてほしいですね。はい、私知りたいですね。私全然今調べてないから知らないです。はい。ぜひ私に教えるというイメージでメッセージ書いてくれたら嬉しいです。本当に。はい。で別の YouTube の時に実はもう一つの動物についてメッセージを書いてくれた人がいました。それは牛、もうの牛です。牛のイメージはあのそれブラジルなんですけど、ですね、これメッセージで書いてくれた人の意見をそのまま、私が言うと、えー牛、イメージというかあれだそうです。結婚してるんだけど、不倫っていうのは分かりますか？不倫する。
不倫。不倫は結婚してるんだけど別の人のパートナーを持つ。例えば私が結婚してて男の人と結婚してるんだけど、私が自分の夫じゃない別の男の人とも関係を持っている、ラブラブしているっていうのダメですよね。そう、それを不倫と言います。私が不倫をするです。でそれをちょっと私詳しくは今言わないんですけど、不倫をしてるあの女の人は不倫をしてるよっていう時に、牛の声もうみたいなことかな、牛の声を出すとか、あと牛の角、頭の部分、硬い角ってわかるかな。これ牛じゃないですけど、牛も耳があったらここに硬いものがあります。でなんかそれが不倫の意味になるらしくて、なので牛っていうのは不倫と関係がある動物というイメージがあるらしいです。ブラジルのはずですね。っていうのをね、メッセージで YouTube のメッセージで教えてくださった方がいるんですね。ちょっとこの私の説明が100% 合っていないかもしれないんですけど、簡単に言うと、そういうこと、不倫のイメージがあるっていう。面白い。日本じゃ全然ないです、そういうイメージは。本当に牛はね、よく働くいいイメージがあるんですね、日本の場合。やっぱり米を作る時に牛がたくさん人間を助けてくれたので、昔は機械がないからね。なので牛はよく働くっていうイメージが強くて、そういう不倫とかイメージ全くないはずなので、聞いたことないです私。だからね、面白いなと思ってます。国によって動物のイメージが違う。はい、今日は私はこのタヌキ、今のこのキツネとタヌキを紹介したけれど、みんなの国でも日本にはない動物のイメージって多分あると思うんですね。だからぜひね教えてほしいですよ。私わからない。はい、犬とか犬とかももしかしたらみんなの国でそれぞれイメージあるかもしれないですね。犬の言葉も多いですしね、日本も多いですよ。あとは猫もまあまあありますね、日本もね。どうなんだろう。なんかぜひきっとあると思うので教えてください。あとメッセージ書いてくれる時に国の名前書いてくれないとどこの国のイメージかわからないから、それも一緒にね書いてくださいね。はい、私の勉強になります。お願いします。そうという話でした。でもしねよかったらこの狐が女の人になった時の話というの、もうこれもやっぱりいっぱいあるんですね。で面白いんですよ。すごい話面白い。そうだからよかったらそれもまた今度紹介したいなと思います。みんな聞きたい、それ聞いてみたいなっていう、もし思ってくれたらそれもメッセージで送ってください。私は話してみようと思います。はいね。そうなのでキツネとタヌキでした。日本は特にこれイメージ強いです。はい。ちなみに日本のカップラーメンですね、カップラーメン、カップのラーメンの中にキツネって名前がついているラーメンもあるし、そばか、たぬき違うな、たぬきそばだ、たぬきそば、きつねうどんでした。はい、そういうのもあります。実はちょっとそこは少し歴史のことも関係してるので、よかったらそれもまた今度話しますね。はいでした。はい、じゃあ、日本語の勉強とか文化とか、はい、知りたい人ぜひ私の YouTube でもいろいろ知れますので、よかったら見てみてください。夫婦をでね結婚してるのに敬語を使って喧嘩をするというのが日本人です。はい、なんでってね、はい、これ見たらわかります。はい、そして私はこの時にこの2人の喧嘩を私はやりました YouTube で。
最後の方で喧嘩してます、私一人でね。よかったら聞いてみてください。結構面白いですってみんなメッセージくれました。はい。あとはビジネス日本語の電話のかけ方、受け方とかね、もう勉強できるし、ニュースを一緒に読んで日本語を勉強してみましょうっていうのもありますね。はい。あとは JLPT の読解の勉強もできますよ。はい、N2 の人と N1 の人、はい、できますよ。そしてそうそう、これは私の YouTube チャンネルでもできるんだけど、このビデオは私のオンラインレッスンの中にあります。はい。で、オンラインレッスンではいろいろやっていますよ。他にもビジネス日本語の Zoom のレッスンとか、会話の練習とか、プライベートレッスンをやっています。はい。私と一緒にぜひぜひ勉強しましょう。楽しいと思います。はい。私も嬉しいです。はい。レベルも N5 から N1 まで、一緒にどのレベルでも教えますので、はい、勉強することも何でもいいです。プライベートレッスンは本当に何でもいいです。はい。全部これはね、オンラインレッスンです。はい。メッセージのところにリンクが書いてあるので、読んでみそこからリンク入ってください。ね。はい。あと、舞さんが蛇の下っていう風にメッセージをくださった。でもちょっと説明書いてくれないと私分かんないから、メッセージで後でください。ぜひ読みますよ。ね。あとどこの国ですかね、舞さんもね。そうそう、お願いします。教えてください。はい。じゃあ今日はちょっともうネットがね、わからない。もう切れたのかもしれない、途中で。わかんないので、今日はね、もう早めに終わらせようと思います。はい。夜遅く聞いてくださった方、ありがとうございました。皆さんの国のこと、国の動物のイメージ教えてください。ぜひ。すっごいこれ結構面白い。私好きです、この話。はい。皆さんのメッセージね、楽しみにしています。はい。じゃあ今度やるときはもうちょっとインターネット強いといいんですが、はい、ぜひぜひまたやりましょう。ライブしましょうね。また遊びに来てください。ありがとうございます。まいさんありがとうございます。勉強になりました。こちらこそ。まいさんもうちょっと詳しくメッセージ書いてください。わかんない私。あとバイさんもね、この方多分ベトナムの人かな。はい、ぜひ自分のメッセージ、あとはお国の自分の国のことを教えてください。楽しみにしてます。はい。じゃあ失礼します。またお話しましょう。